完全には切り離しません。切れ目の入ったガラスを手でパキッと折ります。ペーサーと呼ばれる枠の両側にガラスをはめていきます。ペーサーは窓枠とは違い、2枚のガラスの間に隙間を開け、空気の層を作るためのものです。1枚目のガラス